女学生は四極身勝手な男の聞き分けをつぶやきながら吐息が混じるほど顔を近づける。ジリス、俺はお前を。え？ぽよーそうだよね、今までいなかったからさ、どこ行ってたんだろうと思ってたんだよね。ぽよ、あいつの存在すっかり忘れてた。いや、なんでいないんだろう、すげえ空気読むなと思ってたんだよ。って言うと、今ぽよちゃんの悲鳴が。ジリス、行くぞ。うんって、まあそれはそうなるわ。ぽよちゃん、どこにいるの？返事だぽよ。え？え？エンちゃんと？ちょっと待って、セーブさせて。この不気味な消去はエンちゃんとの、いや、それもっとまがまがしいフェニックス並みのやつが来るってこと？ぽよー、ぽよちゃん、よかった。チーズ、そいつで触るな。ニュート、何を？消えた？やはりエンちゃんと倒したことだらけのことはある。ゲーム A 程度では目くらましもならぬか。おお、何カーッいや、カーッちょっと笑い誘いに来てるの何なんだよ、お前の登場。お前は何者だ。なんか脳無的なやつかな。わらはもう原木の主よ。主だと、エンちゃんとの違いはフェニックスじゃなかったのか。そうか、幻惑の森だから、もしかして。あ、幻惑の森だもんね、ここって。確かに主出てくる、ここで。そなたらが倒したエンちゃんとの味は確かにあの間抜けな火使いだったからの。あらは、わらの分身を勝手に刺激したにすぎぬ。逆にすげえけどな、それって。分身？エンちゃんとか。俺は、お前は誰の使い魔だ。使い魔だという引っかとうなくらいマナが属すると思うのかい、無礼な。こっちまかりだな、いた知らず。たかが盆百の魔族に刺激できるマグマは安くないわ。フェニックスのような上級魔族の力を持ってしても操るのが不可能、上級モンスターか。そうだね、原爆の森の主ってことだよね。これはこれで厄介だな。ぽよぽよちゃん。お、こいつは本物だな。合体ぽよよ。ちょっとヒュート、キル以外で判断できないの？手っ取り早いだろ。へえ、スライムの特性上ぽよに物理攻撃が効かない。そういう仕様なんだね。わあ、幻惑の主を倒さないと任務完了にならないようだな。ティース、ぽよ、いけるか。うん、ぽよ、ハンマ族の男に人間の娘と起床するスライム、なんとも奇妙な組み合わせじゃろう。面白い、わらわも存分に楽しませておくれ。おお、かっこいい。めっちゃかっこいいけど、ぽよちゃん何ができるんだよ、お前。サポーター多いな。で、リュウト、使うのはリュウトくんなんだね。ティースで回復するってことじゃなく、防御で回復するって感じですね。言うと、分かっている。フェニックス戦の疲労が残ってるんだろう。リュウトくんすげえな、そう考えたら全回復してる。うん。剣は振るけど、魔法力が空っぽのままってことは回復はしてくれないって感じだね。お前の魔法を当てにしていない。ああ、またまずい言い方になったな、どうして俺。己の身を守ることを最優先しろ。うん。ぽよ、ティリスを頼むぞ。ぽよ。で、リュウト君は、基本的にこの風魔法、強風が吹いてきた時の風魔法が使えないけど、めちゃくちゃ強い風魔法と、自分の HP を回復できる、かつ回復するという防御。そして、剣攻撃。で、多分、とどめに使う時の烈風魔刀剣ですね。じゃあ、行きましょう。まあ、戦士はね、ローレシア感でいきますよ。201。おっと、ティリスも攻撃する。ぽよちゃんは？あっはっはっは！ 17！ お前、攻撃すんのかい。すげえ、ぽよちゃん頑張った。え？リュウトは未能の呪法に詰まれ、だが！リュウト！今何かしたか？わらわの未能が効かないじゃと？はって、わしの信者を6つにつけると！放っておけ。
その情報は間違ってないと思うけど。悪かったな。情報が誤りだけど、なぜ聞かぬ。あー、そういうことね。ただのむっつりスケベではあるけど、そうだよね。聞くはずないもんね、リュウト君には。俺を見ようできるとしたら。なーに？そうだよね。絶対今そっち向いたでしょ。本命の女子以外興味がないか。顔に似合わずウブな男じゃ。吹き顔だと言ってるわ。そういう、そういう意味じゃない。そういう男は嫌いじゃないぞ。ただし、わらわに興味を持たぬ男は死ね。なるほどね。一旦目やっていうことはもう完全に、完全にサービスポートですね。ぽえちゃん。大きく飛び上がった25のダメージ。ぽえちゃんいらないよ、多分。ただいるだけみたいな。うわぁ強くね ?119。防御一発分食らったってことか。ここは防御一回してみる。140か !OKOKOK。140だったんね。回復量は。なるほど。水を自在に操る。へぇ。火の精霊だと思ったら水も操るの、君。なるほど。でも今60だったね。今、防御でだいぶ経験したのかな？もしかしたら。うわぁ、強っ！痛いよ、結構。で、何か切り札的な技もどっかであると思うんですよね。だから、どうなの？防御をあんま使いすぎると途中で力を貯めているのかどうしよう。え？え？リュートを一滅して土の中にする、穴を掘る攻撃ですか？ポエちゃん驚いてるもんな。ポエちゃんの症状まで驚いてる。地中に潜った！警戒しろ、奇襲が来る。やっぱりカムコードなんじゃねえか。基本的に絶対これってさ、カバウするしかないでしょ。もうこれカバウ以外の選択肢はないでしょ。でも当たらないからもう風をこの二つ使えなくなってるんだね。これはもう絶対カバウ以外ないよ。ポイはおどおどと周囲を見回している。キリソーソー変わって逃げる。わんわんわん、こいつもマジっぽいとこ行きましてくるんかよ。ぽよ、二人とも食わないか。ごめんなさい、言うと。今は治療が。この程度。魔族の檻は何度もない。いや、結構食らったよ。マジックポイントダメージも強いな。胸は十分せん、そこ。いやー、強い。マジックポイント攻撃もするのはきついな。え？え？どういうこと？あ、そっか。ポヨには効くんだ。リュウト君はともかくとして、ポヨも、ポヨが敵に回ってしまったわ。ポヨー。なるほどね。リュウト君には効かないでしょ。ポヨ君、ポヨがそうやって狙われちゃうのか。混乱させたか。どうしよう、リュウト。何か衝撃を受けた。戻る戻る。叩いて直すけ？俺がやる。あー、そうだね。え？あ、わかった！風魔法か。これ多分風魔法での元に戻す気だ。風魔法をするしかないよね、多分。強っ！結構強い。2倍になってる。そうだね。で、幻惑の主も来るもんね。行ったー！風魔法だよね、これ、多分。風魔法をして、そうだよね。やっぱこうなるよな。風魔法でポヨの戻すしかないんだ。うわ、風魔法もちゃんと使う場所あんのね。前回は風魔法を全く使わなくてもいけた説あったから。くそ、見られてんな。僕のプレイ見られてんな。風魔法一回も使ってないからね。いやー、回復して。え？やばいでしょ。終わる気がする。優勝まで叩くぞ。あ、叩くの？そっち？集中を乱させる方法。優勝を乱、あの、集中力を乱させるっていうタイプ？そっちか。そんな、まだ優勝続けてる。随分と頑丈だな。止めて大丈夫？防御じゃなくて大丈夫？なんか防御した方が良さそうな感があるんだけど、実は。はぁ！防御も回避も無駄だ。何かも消し飛ぶ威力だろう。
とこれでしょ。504だよ。嘘、504でもダメ。ああよかった、クエスタル発揮しました。オープンの風魔法打っと打たなくてもよかったかな。防いだ、間に合ったな。いやー、できればね、その剣攻撃で食べたいっちゃ食べたいんですけど、 HP の管理も難しいんだよな。悩ましげに答えを組んでらしい。何をしてるの君は。え、金切り声を上げた。何、おたけび的なすごい声。肉体を強化したか。いやー170。170って防御しきれないよ。防御しきれないよ。うわ、これかよ。死んじゃうよ、こんなんしたら。ああどうしよう、死んじゃうよ、こんなんしたら。大丈夫。でもそうするしかないもんね、行くしかないもんね。うわー、もうダメ。きつい。無理。もう、いや、やばいってこれ。やばいっすよ、そりゃ。やばい、実の優勝までしてるぞ。術の方までやってるのはやばいって。もうやばいって、積み状況になってるって。いや、間に合うのかこれ。いや、でも風魔法もしたから多分大丈夫やと思うけどな。ほら、危ねえな。水の中に、NP がさ全然増えない。術作る時には風魔法しないといけないし、こうやって攻撃で MP を削らなくちゃいけないし、ほらこうなるしこうなると本当にマジックポイントが増えないのよ。風魔法使わないといけないからね。お、いやーって終わりだなって。いや、なんか怖いな。38段かかったけどなんか怖いんだけど。烈風魔刀剣さしてないよ。戦闘不能になった。本当ですか。烈風魔刀剣まだしてないですけど、ちょっと疑い深いよ僕が。観念しろ。まだじゃ。キャッ、二人になってるまた二人になった。もうすぐ分身すんな、ティリスってな。あ、私リュート、私が本物だよ。違う、私だよリュート。おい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 、ほら始まったに。みどっちだ。胸の大きさ同じだって。言動も折り2つ。ちょっと待って、セーブしよう。変身能力もこことだ。チリス、父親の名は。ああすげえ、記憶も、え、どうしてお父さんの名前を。まさか記憶もコピーできるのか。これでは本当に区別がつかん。おい、わかるか。
ぽよりもわからない。これは二択。どうすれば。そうだ、風よ。あ、いやん。ん、閉めた。風で烈風の時計ここでするな。俺が戦闘でもしてないことを、戦闘でもしてないことを、今風を耳にやったでしょ。あなた今風耳にやりませんでしたか。かっこいい一枚言ってますけど、あなた、なぜ、じゃ一体何をした。俺はティースの耳に小さな風を吹きかけただけだ。耳じゃと。その反応まで真似ることはできなかったようだな。あらあら、完璧な心臓。そんなことで見破るさ。どれだけ完璧に似せようと、愛しい女を間違えたりはしない。ほっ、どこまでもウブな男じゃ。口惜しいや。倒しちゃった。烈風魔刀剣とは一体。烈風魔刀剣だってしなくてよかったのか。なんだ、それじゃ一回でクリアしちゃったのね。リュウト君の方がやっぱ簡単だわ。ティリス、お前の耳が弱くて助かった。ムーン打つ、スクラップ。怒られたよ、ついに。ついに怒られたぞ。否定はしないが。張り手が。耳打たれの厳選。さっきの結局何もできなかったしな。で、俺はあの時何をするつもりだったんだ。ほんとだよ。ぽよ。ま、これで本当に討伐完了だな。うん。でも今回もあいつの手掛かりつかめなかったね。ああ。だが必ず戦うことになる。奴は執念深い。そうだね。ティリスの父親、ジオンを殺したアダの魔族は生きている。そして、俺とティリスの命を今もどこかで虎視眈々と狙っている。もしも俺たちが離れれば、奴は真っ先にティリスを狙うだろう。ジオンのアダを見つけるまでは、共にいて彼女の危険な旅暮らしを続けさせるしかない。奴の商材は重々承知のはずだったのに、喧嘩して一度剥がれてしまったのは迂闊だった。そうだね。喧嘩して、もともとそうだったですよね。もう忘れかけてたと思うけどさ、リュートのバカから離れたからね。無事だったからよかったものの。ティリス。何？今朝悪かったな。帰れと言って。なあ、人気よに、いつものことでしょ？まあ、そうだが。リュウトがそんなこと言うなんて、もしかしてエンちゃんと？ああ、そうかもな。え？ああ！ぽよの顔、ぽよが縦長に。ん？ぽよ！ハート。ぽよ、ぽよいいな、その位置。やっぱ変わってくんない？ちょっと編集でつけていい？僕のあれ。次は何があっても、俺のそばを離れるなよ、ティリス。うん。私もごめんなさい。言うと。ぽよーん。奴をこの手で倒すまで、俺はティリスを守り抜かなければならない。いずれ話すとしても、今はまだ。もうしばらくは、共にいよう。君を愛しているとは決して言えない。ほどひのく曖昧な関係のままで。エンド！一発クリアありがとうございます。ぽよちゃん一体何だったんだ君は。愛してると言えない。ラフ画が始まった。前回も見たラフ画が、ラフ画から始まって、そしてなぜかカラー漫画になった。右カラー漫画になってますよ。ちょっと以前なんかラフ画だったのにさ、君ちょっと待って、右が漫画になってる。カラー漫画になってる。カラー漫画に、すげえことになってる。なんかいろいろとこれね、もともとなんか
風の竜との別の作品にがあったそうで、その風の竜とかなんか番外みたいな感じなんですよ、その漫画の、漫画とゲームの。もう何カラーにすんだって、カラー漫画になってんじゃねえか、それで子供になってんじゃねえかよ。そう、別の作品の2人なんだよ。ティアニスっていう名前だったかな、ティリスが確か。カラー漫画のせいで。すげえなー。サンキューファープライング、ありがとうございました。今回もぜひね、もうやらせていただきました。ほんと楽しみだったんだよね。うわー、いいねーこれ、好きだわ。あー、こういうファンタジックな、もうやっぱ作品がすごい大好きなんで。風の竜と本編に続く。風の竜とだったっけ、なんかもっと違う名前、なんかね、5文字の名前だったんだけど、なんか、おまけに追加調べようか、解放されました。そのおまけさ、なんかさ、この戦闘中の会話あるじゃないですか、ああいうのを集めみたいなところですかね。さすがにフルコンプしてないですね、僕。はーい、ありがとうございます。はい、というわけで風の竜と追加シナリオも無事終えることができました。ありがとうございました。まあ多分これ自体はもう、多分これが、多分これ以上のアプデはこなさそうな気配はしますけど、またねこの作者さんの作品とかあればプレイしたいと思います。いや、ほんと楽しかった。ところどころいいねって言ってたり。もうやっぱり思った。俺の方がぶっ飛んでたんじゃないかな。ありがとうございました。また別の実験でお会いしましょう。バイバイ。